こんにちは、小笠原です。今回はフェノール樹脂を勉強していきたいと思います。これがですね、先ほど作ったフェノール樹脂なんですね。実はこれは最も古いプラスチック、1907年にベイクランドさんが発明した最も古いプラスチックで、彼はこれをベイクライトと名付けたんです。で、耐熱性があって断熱性があって難燃性のこのフェノール樹脂なんですけれども、電気絶縁材料として使われていて、電子基板とか電気器具なんかに使われています。分類上はこれは実は一番最初に見つかったプラスチックが熱硬化性樹脂だったんですね。一番最初にちょうど熱に強いタイプのプラスチックが見つかったということです。原料をちょっと見てみますと、2つですね、ホルムアル、フェノールとホルムアルデヒドになります。フェノールこれですね。でホルムアルデヒド。でホルムアルデヒド自体は気体なんですけれども、ホルマリンで使います。35から38%、ホルムアルデヒド水溶液。これはホルマリンになります。これが不可縮合という反応を経て、反応パターンで、最終的にフェノール樹脂になります。でこの形見ていただくと、ベンゼン管のところにフェノールね、ここがベンゼンのとこだなと、フェノールから来たとこだということがわかると思います。ホルムアルデヒドが実は CH2 のこうブリッジになってですね、分子と分子、ここではフェノールとフェノールをつなぐ役割になっています。ですので、フェノールが CH2 のブリッジでつながっている形。これがフェノール樹脂ということが言えます。それでは、先ほどちょっと作ってみましたので、フェノール樹脂を作ってみたという動画の方をご覧ください。
はい、では動画、見ていただいたんですけど、作ったのはこれなんですね。まあ、実はフェノール樹脂、昨日から作ってたんですけれども、なかなかうまくいかなくて、昨日は固まりませんでした。そして NG 版の方でもちょっと見せましたけれども、加熱しすぎて真っ黒になった、これ失敗作はこれですね。そしてその後少し抑えて、やっとできたのがこれになります。これはフェノール樹脂になります。原料の復習をしていきたいと思いますけれども、フェノール無色の真状結晶です。で、融点が41度なんですね。フェノール実は測るのが大変で、すごい固まっちゃってますので、なかなか取れないですね。まあ、霧とかで砕いて取るかっていう手があります。ところが融点が41度なんです。ですので加熱してしまえば、まあ、溶けてしまえば油ですからね。実験の方ではお湯につけて、溶かして、でフェノールを使っていました。フェノールはスカタンフェノールで、説明してありますけれども、炭酸よりも弱い酸になります。そしてもう一つのホルムアルデヒド、ホルムアルデヒドは無色透明な気体です。これは気体なんですね。で、水に溶けやすいんです。で、水に溶けたものがホルマリンです。実験ではホルマリンを使ってました。人の粘膜を刺激します。今は体調良くないんですけれども、原因はこいつです。昨日今日と少しこれを吸い込みましたので、これ長く吸いますと、このシックハウス症候群というやつになるやつです。それでちょっと体調が良くない。これの働きは CH2 のブリッジですね、になって分子と分子をつなぐ役割。これはフェノール樹脂以外にも、この後やります尿素樹脂なんかのところでも出てきます。それからホルムアルデヒド、構造式ですね、指定式で書くと HCHO になります。アルデヒド基は CHO と書きますので、COH ではありませんから、そこは気をつけてください。はい、ではまず、フェノール樹脂のところにオルトパラ配光性が見られるというところを確認していきたいと思います。 OH の位置に対してこのブリッジなんですけれども、実はオルトの位置もしくはパラの位置で起きていて、メタの位置は使ってないんですね。メタの位置は使ってない。したがってこれオルトパラ配光性があるということが分かります。ベンゼン界の入り方でオルトパラ配光性っていうのとメタ配光性っていうのがあって、まあ、有効的なものと、まあ、ちょっと敵対的なものとあることになります。まあ、一つ何か入ると次に入るところがどこに入るかっていうのがね、影響を受ける。オルトパラに入りやすいのはオルトパラ配光性になります。これは比較的有効的な関係のものですね。例えるであれば、OH さんがここにいますと、次に NO2 さんが入ろうとするときに、NO2 さんと OH さんは有効的な関係なので、まあ、隣に入ってお話をしようか、もしくはまあ正面でよく顔が見えるところに入ろうかということで、オルトとパラに入ります。ところが仲がいいもの同士ではなくて、仲が悪いもの同士もあります。 NO2 に、NO2 が入ろうとするときにはメタ配光性になります。これ仲が良くないんですね。ライバル同士みたいな感じですので、隣に座るのも嫌だし、正面に座ってあいつの顔を見るのも嫌っていうと、必然的にメタの位置に、ね、ちょっと距離を置いて座ることになります。これがメタ配光性になります。ですので、こちらの方では反応しやすいところがオルトとパラで、そこのところにブリッジができているということで、オルトパラ配光性が見られるということが一つあります。次に不可縮合というこの反応について説明していきたいと思います。これは2つの言葉でできていて、不可して縮合するという話です。でまずはね、不可なので、不可っていうのはくっつくことになります。フェノールにホルムアルデヒドがくっつくんですね。でここに H があります。でくっつくと場所はオルトパラ配光性が見られますので、オルトの位置かメタには入らずパラの位置に、これがくっつきます。くっつきますとこの H がもともとありますので、 CH2OH という形で孵化します。これがまず孵化なんですね。でその後隣のフェノールとの間で水が取れます。これが縮合になります。水のような簡単な分子が取れてくっつくことが縮合といいます。ですので、まずくっついて、次に水が取れて、CH2 のブリッジができる。ですので、この反応パターンのことを不可縮合というわけです。次に、ノボラックとレゾールの話をしたいと思います。これはちょっと細かい話なんですけれども、
フェノール樹脂作っていく時の中間体ですね、途中の段階で3触媒を使った場合と塩基触媒を使った場合で、ちょっと様子が異なります。先ほど、こちらの樹脂の方は塩基性の触媒を使ってますので、この塩基触媒のレゾールを経てできていることになります。実はですね、酸性と塩基性で、起こりやすい反応が違って、先ほどの不可縮合なんですけれども、酸性条件の時には縮合反応が起こりやすくなります。塩基性条件の時には不可反応の方が起こりやすくなります。その結果どうなるかといいますと、酸触媒のこのノブラックの方ですね、ノブラックって柔らかい個体なんですけれども、酸性条件で酸触媒でやりますと縮合が起こってきますので、どんどんつながっていく方になります。孵化するよりも縮合の方がメインになります。ですからいくつかつながった、このノブラックというのができて、この状態が作ってありますと、あとは硬化剤加えて加熱するとフェノール樹脂を作ることができます。それからもう一つの作り方で塩基性触媒の場合です。塩基性触媒の場合にはレゾールという粘性の大きな液体を経て作ることになります。で、塩基性の場合には、不可反応の方が起こりやすいので、どんどんくっついていく方がメインになります。で、例えばこういうところに、何箇所かあるんですけど、ここに入ったり、こっちにも入ったり、ここにも入ったり、そんなようなことになったり、もしくはフェノールの、何箇所かに CH2OH が入った状態、こういうのが混ざったような粘性の大きな液体がレゾールになります。で、この状態ですと加熱するだけでフェノール樹脂になります。先ほどこれを作った時には、これが固まりきる前の粘性の大きな泡が出て、粘性大きな状態、これがレゾールだったわけです。で、最後加熱をしてフェノール樹脂に固まったということが言えます。はい、ではここで問題です。実は硬化剤でヘキサメチレンテトラミンというのがあるんですけれども、この無色の結晶なんですけれども、これはフォルムアルデヒドとアンモニアからこんな化学反応式でできます。そして、指定式としましては CH2(NaN)4 ということになるんですけれども、さてどんな構造式をしているんでしょうか。考えてください。ヒントが欲しい。ヒントね、この名前がヒントになってますね。ヘキサは6つという意味です。メチレンというのは CH2 というパーツですね。このメチレン基の部分が6個あるという意味ですね。で、テトラが4つを表していて、テトラアミンになります。テトラアミン、アミンのやつで N が4つあると、これがヒントになります。どうでしょうか。はい、では答え合わせです。ヘキサメチレンテトラミンということで、N を4つどこか配置してですね、 N と N を CH2 でつないでいくことを考えます。正方形とかひし形とか考えると、4本は決まるので、あと2本かなみたいな、ね、ことを考えた人いるかもしれないんですけれども、惜しいんですけどちょっと違うんです。これなんか無意識のうちにね、2次元で考えてると思うんですけど、実は3次元で考えてください、はい、N4 つを正四面体の頂点に置いてください。正四面体の頂点に置いて N と N を CH2 でつないでください。正四面体ですと辺の数がちょうど6本あります。だから各辺が CH2 でつながれているというふうになって、立体的に考えるとこの答えは分かるんですけれども、つい平面で考えてしまうとなかなか答えに